はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。サガフロンティアリマスタード、今回からクン編をやっていきたいと思います。で、引き継ぎは全部ありでやっていくんですけれども、クンはそもそも全然使ってないんで、クン自体はね相当弱いので、まあちょっとモンスターね今まで全然使っていってないんですけど、っていうかヨーマも全然使ってないんだけどね。今回ちょっとモンスター編やっていきたいと思います。で、生まれ育ったリージョン、マーグメル。寿命が尽きようとしている。崩壊している。で、食い止めてきたのが1個の指輪のパワー。で、その指輪の兄弟を集めるたびに出ますという感じです。ここがマーグメルか。クーンはね本当に分かんない、一回も触ったことないんで。うわ、言うてモンスターだからね、ちょっとやっぱり扱いが難しいんだよね。僕はクーン、ここマーグメルで暮らしてる。マーグメルは昔美しい世田谷だったとばあちゃんが言っていた。僕は生まれてからずっとこのマーグメルしか見たことがない。死にかけている。すべてのものには終わりがある。ばあちゃんは死ぬ前に言っていた。だから悲しむことはない。それでもばあちゃんが死んだ時には涙が止まらなかった。マーグメルが死ぬ時、僕はやっぱり泣くのかな。これ何族なのこれ。人が服を着替えるように僕らモンスターは自在に姿を変えることができる。長老が探していた仲良し姉妹。バトらない、なんで、って意味かわからん。そうだ、ちょっとは使ったんだよね。見せてやる、落雷。貴様らに猫騙しとか。あ、ちょっとまた戦闘遅いな。裁きの雷を受けよ。マーグメルと共に死ぬがいい。ダモックス絶対嫌だ、絶対弱くなるでしょう。それだけ吸収できるよっていうあれか。さっきはよく揺れたね。裁きの雷のことか。死んだふり、謎すぎだな。ちょっと待って、こっちはいけない。奥に行くか。長老くんです、入る。長老って本当にしわくちゃ、一体いくつなんだろう。しまった、ちゃんと挨拶しないと怒られる。おはようございます。挨拶は良い。時は尽きようとしている。お前も知っての通り、マーグメルはもう長くは持たない。いや、本来ならばすでに崩壊している。この指輪を見よ。強い魔力のこもった指輪。今は亡き種族の遺産。この指輪に念を込め、マーグメルを支えてきた。しかし限界です。内側に何か掘ってある。集める、私の弟。作る、あなたの願い。我が兄弟を集め願いを叶えよう。この指輪に兄弟があるのならば、その力を集めてマーグメルを支えることができるかもしれない。指輪をお前に託す。幸いあるリージョンの近くに来ておる。ここから旅を始めよう。どうして僕を選んだ。夢を見た。あの夢はマーグメルが見せた夢。さあ行け。はーい。軽いな。人間っぽい姿になった。いや、今ゴーストだけどね、厳密に言うと。お化けが出たーって言われるよ。クンで大丈夫だろうか、不安だ。ここなんだろう、賑やかだな。いつものとこだよね。ゲンさんいるんだけど、仲間にしたい。ねえ、指輪。人型の犬が見える。さすがに飲みすぎか。指輪知ってる？人間なのが指にはめて飾りとする貴金属。データなし。サムナ文字。
サムナ文字は主にモンスターにより使用される。新情報、一緒に連れてこう。 T260 ゲンさんカードを集めないと無理か。指輪を探している。私も指輪を探している。僕はクン・マーグメルから来た。もういない。マーグメルはクラクラ動いていて、たまたまここの近くを来た。混沌をさまようリージョンがある。さっき偶然って言ったけど、そうじゃない。指輪が引き合っている。指輪の兄弟が集まりたいって思ってる。メイレン、マーグメルが壊れちゃいそう。壊れちゃうものは仕方ない。指輪のある場所は大体知っている。ワオってどうやって集めるつもり。ちょっと貸してくださいってお願いする。そんな親切な人ばかりではない。さっきみたいに簡単に指輪を見せてはダメ。悪いやつもいる。悪いやつってどんなやつ。運悪く次の持ち主、ひどいやつ。メイレンが仲間になった。メイレンはそこそこT260 結局メカってさ、装備に依存するから基礎状態は弱いんだけど、まっすぐ強くできるよね。モンスターが一番もうめんどくさい。リュウト、お前も連れてく。来てくれ。兄ちゃん変わった格好だね。俺はリュウト。スクラップの酒場で買ったやつに会った。ホコリっぽい街で何してる。指輪を探している。適当な説明をした。ついてきてくれリュウト、お前が最強だ。ゲンさん、あ、でもゲンさんさ、後で仲間になるよね。なんか鉄パイプの話多分ここで出るはず。犬子どこ行く。酔っ払いがついてきた。酒場、ゲンお前が一番最高だ。やっぱりちょっと装備整えます。というわけでこんな感じになりました。ちょっとステータスを見ていきましょう。クンはまあちょっと除外として、まずメカ筋力運動性が99になってます。で丈夫さもちょっと上げたんで65まで来てます。防御力が95、草薙黒曜石の剣多段切りをねちょっと使っていこうと思うんで、今回は重火器は前回のレッド編のメカは重火器メインに使っていったんですけど、 T260 は多段切りを生かしていきたいんで、剣装備となっております。で次メイレンちゃん、メイレンちゃんはこんな感じ。リーサルの二刀流です。でリュウト、リュウトは金獅子の剣を装備させてます。で、まあ、一番強いの金獅子の剣で、まあ、ゲンさんに装備させたかったんですけど、ゲンさんはねなんとなく刀をイメージ的な話、イメージで刀使っていきたいんで月下美人を装備させてます。まあ、他は名帝の鎧とかねそこら辺の強いものを、つけてますという感じ。あと技か、技もちょっとやっていかないと。よし、じゃあ準備 OK ということでやっていきましょう。メイレンちゃん二丁拳銃覚えてなかったわ。どこ行くの。カバレロ事務所でいいのかな。カバレロさん、考えは改めていただけましたか。いやーもう超強力な助っ人連れてきたぞ。お前の命もないぞ。いくら払えば指輪を譲っていただけますか。改めるならそっちだよ。俺は金なんかいらないって言ってる。あんたと一緒に楽しい時を過ごしたい。良心的な申し出。やっちまいな。おい、正気か。約束を守るやつには見えない。口説く時には何でも言うもんだぜ、男ってのは。そうだな。クーンにとって指輪は絶対必要。私に任せて。いや、お前よりリュウトに任せた方がいいぞ、普通に。やっとその気になってくれたか。俺も男だ、がっかりはさせねえって。大した自信だな。物は工場の方にある。そっち行こう。メカとモンスターもついてってんだけど、あれはやばいぜ彼女。そうだな、やるか。兄ちゃん工場の情報集めてきな。お前作戦を考えろ。メイレンの救出が最優先。主力班で正面に敵を誘導し、警備の薄くなった地点から救出班を潜入。犬っ子、お前も準備しとけよ。準備 OK。 カバレロの工場は十字路上行ったところ。正面は用心棒たちが固めているらしいが、裏は警戒していない。犬子と兄ちゃんは裏に回れ。正面の連中は引きつけておく。それじゃ行くぞ。正面突破でいいと思うけどね全然大丈夫だよ。
カバレロファクトリー。カバレロ出てこい。何をすればいいんだ。リュウとか裏から言っている。観念するんだ。触らないで。くそそんな簡単に引き下がるの。あなたもありがとう。別に助けはいらなかったみたいだね。指輪はカバレロが持っている。カバレロなんか、その金パクロ400円。これは手切れ金だ。彼女強いね。あいつら工場の中に入っていった。待ち伏せが予想されます。え、なんかすげえいっぱい入り口があったけど。あ、ある。なんかくっくりといらん。こんなとこで寝泊まりしてんだ。まあ、このリージョン自体がやっぱボロいからね。しょうがないっちゃしょうがないか。うはははは。あ、これ援護射撃来そうだな。しかしそんなものは無駄だ。敵の援護射撃来か。っけ、ゲンさん結構食らうな。なんでな。で、草薙の剣、多段切り。だから黒曜石でいかないといけないか、通常攻撃は。で、リーサルは攻撃しておいて、金獅子は、もう今この段階の敵は、技を超えるの期待できねえかな。スパイルトイ。死の属性、いらない。一応ね、初めて吸収するモンスター、何体かにつき、最大ヒットポイントが上がってくみたいなんで。モンスターはどんどん吸収していきましょう。で、現在の最大ヒットポイントが高いければ高いほどいいモンスターになりやすい。もちろん敵のモンスターランクも関係してくるとは思うけど、とにかく吸収してればなんとかなるっていう、そんな感じかな。モンスターは。クソ、ここからが本番だ。行けって。なんか出てきた。作業用のあれ見てたな。ダークライン。まあ、攻撃してっていいでしょう。一人一体。血を吸収できる。何にもならんけど。わかった。あんたの言う通りにする。指輪譲ろう。1、10、100、1000万、1万クレジット。ゼロが2つ多いんじゃない？そんな。指輪を手に入れた。指輪って全部で何個あったっけ。クーロン行くかい。パスがあるから料金は10クレジット。マジで安い。やることないし行くか。今度はどこへ行く。命令ムスペルニブル指輪の君。シュライク、指輪に関する伝説がある。マンハッタン。え、売ってんの。ヨークランドの富豪が指輪を持っている。指輪の持ち主がリージョン間の混沌で行方不明になった。監獄のディスペニア。そんなに指輪あんの。え、ちょっと待って。指輪の君、ちょっと偉そうな感じで怖い。てか指輪の君は強いっていうか、戦うんだっけ、なんだっけ、もうわかんねえや。とりあえずヨークランド行こう。ここで話せば、え、ちょっと待って、まだ決めてないっていうか、ヨークランドに行く。で、サンダー仲間にしよう。カットできねえ。タンザー、これさ、タンザーに飲み込まれるあれがわかんねえんだけど、条件が。まあ、とりあえずやっていきますか。久しぶりのシップ。てかメイデン連れてきてるから固定イベントか。戦うんだ。
あれ普通戦ったっけ、そういえば、このうんこゾンビと。でフェンヨンとメイレンは知り合い、ノーマット。なんでもない。ここはどこ？タンザーの中。ここら辺の流れは一緒。こいつそれ前回全然なんか登場しなかったな。変わった頭だね、病気修行のため。フェイオン、メイレン、今日の精神醤油の修行。タンザーに飲み込まれて仕方ない。修行のため、拳のため、技のため。メイレンを泣かせた。大丈夫か。とりあえずこのメンツで行くってこと。敵がいるやんけ。場所は知っている。お前いつの間に戻ってきたんだ。指輪知らない？指輪縁がない。いいの？ハゲに見せちゃってあるシップが行方不明になった。事故だとか海賊に襲われたっていう話もあった。タンザーに飲み込まれたっていう噂もあった。そのシップに指輪の持ち主が乗っていた。何か知らない？私のところにはそういう指輪の持ち主はいない。見たこともない。なんでそんな指輪を追ってわざわざタンザーなんかにやってきたんだ。面倒だったが説明した大事な指輪だな。しかしタンザーの奥まで飲み込まれてしまったのかもしれない。ひょっとするとノーマットが何か知ってるかもしれん。ノーマットさんのところへ行ってみよう。危険だ。指輪のことをノーマットが知ったらただで済まない。私も行こう。などっちだよ。わかった。では道案内だけでもさせてくれ。ノーマットのアーチットまでは道が分かりにくい。行くのか。行こう。こっちだ。ここか。なんかちょっと建物っぽいところ。ノーマットに用がある。取り付いてもらおう。なんだとこのハゲ。昔はお前なんぞに合わねえ。ならば通らせてもらう。なめんなよ。およし。よく来たね。来なくていいやつまで来てる。今日は彼らの要件で来た。お前に尋ねたいことがある。聞きたいことがある。ありゃ、おっさん。やつはスパイだったが、持ってるだろう、指輪。こんな連中では脅しにもならん。お前のところのガキども、ジジババたちはどうだろうね。あいつらタンザーの餌になっちゃう。やだ、僕関係ないもん。指あげない。こんなことするなんて悪い人だね。え、これ全員戦うの？いや、戦うっていうか普通にモンスターなの。めんどくせえな。食うまで出番待ってこないからね。遅すぎて。ゴーストアームとか取っとく。なんもないけど。もう来たのかいって。そりゃ役に立たないよ。俺に勝てると思うな。クンはね、多分もう見るたびに姿が変わってると思う。強くはなさげ。なんかそれなりに強え。キック142、やばいかも。お前また。そういえばカモ服ってレッド編でも出てきたな。所詮雑魚だった。カモ服吸収しよう。くちばし変なもんだった。待て、その先は本当に危険だぞ。準備はいいか。大丈夫だよ、余裕っしょ。キー助けて。あんなやつも助けねばいかん。
やるか。え、なに、どこで戦闘になるの。飲まれるって暴走しよう。多段切り、タンザー、あ、こいつしかできない。ディーサルがね、やっぱり二丁拳銃がないっていうところがある。てか周りのやつにダメージ当たんないの。まあいいや、新速三段付きでいこう。てか、あ、いや、新速三段付きでいこう。ロザリオ七瀬でも死なないか。あいつまで消えてったんだけど大丈夫かな。タンザー吸収しよう。共産盗賊の指輪か。指輪ありがとう、ノマットさん。私を助けたこと後悔するよ。あいつも少しはおとなしくなる。あ、メイデン笑った。まだ戦いのショックでタンザーが暴れている。シップへ行こう。吐き出してくれるかもしれん。早く逃げろ、早くシップへ。メイリン、ここを頼む。残っている人がいないか見てくる。え、どうすればいいの。言ってやるか。言っちゃダメ怒られた。もう少し、もう行きましょう。来た、フェイオン。待たせたな。いや、早く行けよ これでこいつ仲間なのか。使わないけど。ここに戻されんの毎回10円払わなきゃいけねえじゃん。で、俺はそう、ヨークランドに行きたいのよ。ヨークランドに行ってサンダーを仲間にする。で、サンダーの代わりに誰を外すか。たまたま戻ってきた。俺の弟分でサンダーって言うんだ。 OK、 今回サンダー使っていきます。本当に怖いやつだよって。入れ替えよう。メイデン、君は外れてくれ。ここの富豪さん、やっと養女をもらったというのに、その娘が厄介な病気になる。へえ。医者やら祈祷師やらいろんな連中に見てもらっている。具合が良くならないということで、じゃあ、訓編第1回はここまでにして、一応メンツとしては、多分もうこのまま固定で進んでいきます。クーンと T260。で、サンダーを今回入れていきます。まあ、サンダー鍛えて、ちょっとリュート編でね、使っていきたいという意図があります。で、まあ、リュートはそのままだから、次に備えて鍛えて、で、ゲンさんは強いから使っていくというような感じですね。というところで、今回はここで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。